横柄な態度は人格を表す。国民の前では本質を隠す。国民の期待する誠実さとはかけ離れているって、こう態度がですね、こう、なんていうか、俺は偉いんだぞっていうね、偉くないわけですよ、別にね。誰が偉いとか、偉い人っていうのは、なんだろう、別に、いないんですよ、偉いっていう。みんな一緒なんですよね。ワンネスとは言いませんけれども、すべてはですね、粒であるってことですね。すべては粒であるんですね。量子力学とかですね。ほとんど人間の体は水でできてるわけですよね、ほとんどがね。だからそうやってこう分析していくと、全ての物質っていうのは同じものになっていくわけですよね。で、その結びつき方、決着の仕方が違うっていうことで、いろんな物質に変化するってことですよね。水と氷と水蒸気は同じものなんですよね。水と氷と水蒸気は同じものと。もうずっと長い間言ってきましたけども。横柄な態度は人格を表すと。どうもすいません。